や、これ結構活躍できたよ、僕。いや、これワンチャン票もらえるで。結構良かったよ。皆様に役職お配りしました。村人の方にも必ず送っておりますので確認をしてください。てか、これぶっちゃけた話、人狼で、村人勝ちの時に、人狼で議論良かったなって言って MVP になることってないと思うのね。ただ、人狼勝ちした時に、まあその人狼を逃げ切った人が MVP、これはまあ固いだろうけど、その後の、もう一人、例えばじゃあ人狼が2人、5人日とかで、人狼2生存の時に、逃げ切った狼 MVP だけど、多分、時点で入るの、村人って村人入れたいじゃん。っていうのもあるだろうから、基本的には、あれになると思うんだよな、僕。村人に入れちゃう、入りそうなもんじゃない、これ。だから勝利陣営に入れるべきだと思う、とか思っちゃうんだけどね。朝になりましたので番号順にビデオのオンをお願いいたします。始めていきましょう。本日の2戦目、初日の議論時間5分間です。どうぞ。おはようございます。霊媒です。柴犬今どっちで言った？霊媒。ああ。面白い。了解です。ケンケンさんと柴犬さん。はい。はい。柴犬今どっちで行ったって声かけたの誰でしたっけ？司です。あーし。なんか超あっさーいこと言うと、柴犬が人狼の時に相方じゃなさそうな発言だなと思いました。なんか、まあ、あんま喋らんのやったら、ほんまに軽い要素やけど、じゃあ、誓ってったら、ケンケンさんの方が真かなって、面白いっていうのが、まあ、太鼓出るの分かってた上で、出てくる発言じゃ、あんま取れんかったってぐらいの要素。いいと思います。まあ、僕もケンケンさんの、うおっていう驚き方が、太鼓が出ると分かってる人物には、あんま見えなかったかな。一応、2人とどっちの発言についても真逆だとは思いました。同じく。あざと系っていうのは、あわざとね。まあ、おおもわざとに見えたし、面白もちょっと何が面白いか正直分からない。言われてみれば、別に面白くはないな。辛辣だな。いや、なんか、面白いは普通に、人外が盤面作るから、そういう盤面、霊能に出てきたんや、面白いなぐらいかなと思ったから。うん。まあ、あんま何も考えてなかったですね、そこに関して。あ、霊媒対抗の、あれしてんだ。確かに八重切さんの意見が出て納得した部分が、霊媒だったら落胆するなと思いました。ああ。で、に対して面白いって言ってるのは、あ、人外か。いや、落胆はしてるし、柴犬さんも落胆の動きは見せてないですよって一応言っときますね。なんか全てがその人物に依存しそうだなって思いますけど。うん、まあまあ、まあ、確かに。だから無理やり要素化するなら、なんだろうな、村田さんがそこからさらに広げたところだけ B マイナスぐらいでとどめようかなって感覚です、うん。じゃあ僕 B マイナスって印象がいいんですか悪いんですか？マイナスです。 B マイナスです。マイナスなんですか？ B マイナスはいいんじゃないですか？人によるんじゃないですか？パワープロだったらね。 ABCDEF ぐらいのうちの B マイナスでしょ、うん、微妙の B ってことじゃない？あ、そうです、そうそうそう、あ、そういうことか。なるほど、漢字か。あ、 B の出ちゃいますね。占いで銀さん白持ってます。おー、あー、占い師です。ケイスケさん人間です。カラスマさんが誰ですか？銀さん人間。銀さん人間で沢湯さんがケイスケさん白です。ケイスケさん白出ちゃいますねってカラスマが出てたのは、なんかどういう思考で出た、うんうん、なんかこのまんま状況的に、もし万が一このまま霊能ローラーかかったときに、自分が抜かれたときに勝てなさそうだなと思ったんで、うん、なんかめちゃくちゃ印象いいですけどね、今のは、うん、なんかで結論喋ってた人たちの中に、まあ沢優くんは出たからあれですけど、ああ やっぱそれでじゃあ役職いなかったんだったら、まあ変な話だなと思いましたけどね。一個いいですか？
僕は古川さんと、はい、もうこれ捉え方の違いでいいんですけど、古川さんは司柴犬二郎がまあ安直に考えたらなさそうって言ったけど、僕は霊能に人狼が出る場合は相方はその動きをしたい、僕ならなんかそういうの結構やっちゃう僕はね。だから俺みたいな人に拾わせたいってこと。ああそうそうそう、うん、結構確認とかなんかポソッとやっちゃうから僕は逆の捉え方をしたんで、うん、そこで古川さんが安直に指しに行った言葉がちょっと稼ぎに見えました。マジで俺みたいな人が登場してほしいからやりたい思考なのに俺登場すると俺怪しくなる。ん？ああ違う違う違う、そういう思考が出る、まあ僕は出るのよ、僕は出るからそれを安直に拾った古川さんに白稼ぎ要素を感じました。まあもちろんねそういう村人にそれをしたいっていう思考だったら古川さんは確かに白になるかもしれないけれども、僕はそうはまずそもそも考えてなかったから。そうなんだ、うん、OK。じゃあちょっとだけもらいます。ケンもう守るものもないと思って思ってたことを言うんですけど、ケンケンさん自身を強人だと思考していて、そもそも銀さんの印象自体は悪くなかったけど、藤宮さんの意見がちょっと乗っかり気味だなと思ってたから藤宮さんはちょっと気になっていて、明夜さんの発言タイミングももうちょっと違和感感じてたから、この2点にちょっと今怪しいなって一個にだけ残しておきます。それ以外で疑える発言を残した人は僕の中であんまいなかった。まあ、一応乗っかるって言っても違う要素で発言したので、ここはまあ乗っかる乗っかっただけではないよというのは主張したいけど、発言タイミングで B のやつの話ですか。まあまあ、議論時間終了、投票に入ります。ケンケンさん。はい、柴犬さんに投票します。まあ、占いもできてるんで、まあ、最後の30秒に本物の霊媒師は喋っちゃいけないと思ってます、この状況ではね、と思ってるんで黙っているし、まあ、あんまり印象は特にないですね。プテアスさんがまあ古川さんに対して突っ込んだのは分かるけど、それをなんか人格要素を取るとして取るのは微妙だなと思ったぐらいです。はい、村田さんに言っておくと、あの心の底から今落ち込んでます、落胆してます。よろしくお願いします。柴犬さん。はい、投票はケンケンさんに投票します。根本推理として発言のタイミングを序盤にした側中盤にした側みたいな感じのグループ分けをされてたなっていう風な印象で、序盤に、まあ、結構序盤の方に僕も発言タイミングでなんか言っとかないとみたいなのを感じたのが藤宮さんと宮さんの2名っていう感じの構成で思ってました。沢井からしとまに関してはどちらかに人狼がいる進路だと思っていますが、この2人の審議さは僕はついていません。以上です。銀さん。はい、投票します。まあ、投票柴犬さんに入れときます。まあどっちでもって感じなんで、別に最初の印象だけです。でまあグレーがね、まあ、じゃ正直いいイメージがあれやねんけど、まあ、強いて言うなら村田さんは若干ちゃんと考えた発言なんかなと思うから推理する側かなと思った。で占いに関しては、まあ、そういった占いの精査あってのは司さんかなって、カラスマさんが出てきた理由も、あその理由ってめっちゃ納得やなって思うから、カラスマさんの方が真っぽいかなと思っちゃう。以上。沢優さん。はい、投票は柴犬さんに入れます。まあ、対抗の出方が、まあ、ちょっと嫌かんで、僕からしたら、霊能内訳が心境で、対抗狼だった時にあの出方ってあんましなさそうだなと思ってたから、対抗強人の、まあ、霊能進路のパターンもあるかなってやや思ってるんで、霊能は偽っぽい柴犬さんに投票しました。まあ、理由はケンケンさんの最後の30秒喋るの偽物だと思いますけどねが、まあ、そのままそうだなって思いました。以上です。カラスマさん。投票ケンケンさんに入れますが、まあ正直どっちでもいいんですけど、まあその霊能の理論で言うんだったら残り30秒話さない方がいいっていう理論に関しては、別に私は柴犬さんのことをそれでマイナス評価はしてなくて、むしろちゃんとグレーに評価を振って、グレーに対して話を振って、ここが気になりますっていう意見伸びたのは、なんか一村人としての思考としては全然あり得るんで、いい意見だったなと思います。柴犬さんが偽かもしれないけど、あの発言はいいものだったと私は評価しています。村田さん。はい、投票は柴犬さんです。まあ、なんか圧倒的に柴犬さんの方が偽という意味ではなく、柴犬さんの元気の良さっていうところから、初日の夜の狼3人で僕が霊媒出ますよって言って、出ることを決めて出ていた狼の血色が強いのかなと思ったので、今日柴犬さんを釣って、その柴犬さん黒という結果をケンケンさんから見れたらいいなっていう意味での投票です。お願いします。明夜さん。はい、柴犬さん投票します。
まあ霊媒に関してはまあ柴犬さんの方が、まあ、自分を怪しんできたんで、まあ、先に釣っときたいなっていうので、まあ、柴犬さんに投票するぐらいのノリなんですけど、プテに1個気になった点があって、評価が B マイナスって言ってたのに対して、まずプテはうんって納得してたんですよ。 B マイナスに納得してたのに、あの微妙の B っていう風に言った時に、あ、B かって言ってたんで、多分なんかプテがなんかその話を理解して聞いてんのかなっていう、あんまりなんかその話をしっかり聞いてるように思えなかったから、ちょっと気になりましたね。以上。プテハスさん。はい。じゃあ柴犬さんに入れて、え、どういうこと？ B マイナスも B マイナスもマイナス評価じゃん。だから B マイナスって言われて、ああ B じゃなくて B か。ああ、はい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 。別にそうなっただけですよ。納得したっていう感じ。まあ、古川さんの切り返し確かになって正直思っちゃったな。まあなんか僕はなんかその司柴犬が人狼ないって言った時、なんかその後半の方で、あ、確かにあのやり取りなさそうだよねって出てくるもんだから、なんか早いなみたいな取り方でちょっとそこで疑っちゃったかな。司さん、今日は柴犬で、まあ明日どういうその襲撃だったり占い結果が出たとしても、明日はケンケンさん釣りたいと思ってます。なんか先にどっか違う、例えば黒が出たところを落とすみたいな、あんまり嫌だなっていう感じの今日初日を思ってて、サワユが偽だと思います。レイノの精査占いが真偽つけてるってなんかすごく違和感あるし、出方でカラスマさんの新感情拾ってるので、サワユさんが偽だと思いました。以上です。藤宮さん。はい、ケンケンさんに投票します。司さんに対して思ったのは、烏丸さんも柴犬さんに対してなんかいいみたいなこと言ってなかったっけって思ったから、あれとは思いました。まあ、ただ烏丸さんの柴犬さんへの解釈の仕方は僕はいいなとは思いました。あと、まあプテハシへの殴りはちょっと雑かなと明夜さんには感じました。村田さんもそこを勘違いしてたんで、まあ殴るんなら2人ともね、なんか解釈は違ったんでっていうぐらいですかね。はい、ケイスケさん。ただな、人狼であれやるのかって言われたら、ね、柴犬投票要素弱すぎて、まあ構成的にあさってから頑張るゲームになってるなって思うんだけど、でもなんかそれでサボるのも良くないから、今日の初日で感じた感覚だけ言っておくと、プテさんと八重切さんと藤宮くんがちょっとだけ人間っぽいかなって思ったんだけど、でも多分明日は変わってそう。まあ占い結果次第で、カラスマさんをね、信じてます。八重切さん。投票はケンケンさんに入れます。決まってるのは分かってる上で、で、ああ、沢優さんには違和感あって、最初の霊能2人出てきた時に、うん、なんかその霊能に突っ込まないはなんか割と個人の感想で自由だよねみたいな、なんかその人によるっていうのを強く持ってるのかなと思ったんですけど、柴犬さんが最後30秒で話し始めたのは、まあ人外で議論妨害もあるけど、村人で素直に死んで残りたいからとか、有益なグレー情報を落とそうっていうどっちもあるから、そこだけ突っ込んだのがちょっと違和感でした。最終票、古川さん。柴犬に投票します。僕はね、なんか最後の30秒霊媒が話してもいいと思ってるし、占い師が霊媒の内訳に対して精査してもいいと思ってるんだよね。その上で30秒を話すのは偽物ですって言い切ってる様は、ケンケンさんが同意はしてないけど言い方が本物っぽいなと思ってる。霊媒の内訳について沢井を偽だと言ってる司君に関して人間っぽいと思ってる。それ以外のところから精査の出し方と、カラスマ君を評価するタイミングと内容にグッときてるからって感じかな。そんな内訳でございました。本日処刑となるのは8番柴犬さんです。遺言をお願いします。はい、まあ、最後の30秒喋ったかどうかの弁明をする気はないので、ケンケンさん強人だと思ってます。で、占い師の真偽は投票で結構僕は沢井偽に傾いたなーっていうのが司さんの意見と同様に思っていること、烏丸さんの心象が良くの点もありはするんだけど、思ってること喋るか。古川プテハシがローローなさそうだなと思ってます。藤宮さん、明夜さんの2人を挙げたんですが、明夜さんは怪しいなと引き続き思いました。藤宮さんはちょっと印象良くなりました。ケイスケが単体人間っぽいって、なんか3日目から本番だよねって言ってる様が人狼っぽくないなっていう風に思いました。なんか矢切さんが議論中に挟んだあのなんか切り返しの意見と、今日のその終盤沢井に対しての疑いの向け方だったりも人間っぽいなと思いました。ここぐらいを今日僕が拾ったものとして皆さんにお届けできればなと思っております。
はい、言うとおり、どういう進行であれば、ケンケンさんを絶対に処刑してください。以上です。ありがとうございました。柴犬さんが処刑されて夜がやってきます。ビデオの筆をお待ちください。まあ、名や雑すぎて逆に白理論あるわ、これ。どういうことっていう。僕への塗り方どういうことっていう。B マイナスだろうが、B マイナスだろうが、マイナス印象を取ってるのが、了解しましたっていう話だからね。逆に白なんじゃないかっていう。逆に理論。正直疑ってないわ。なんか真っ当な意見で疑ってきてないからね。まあ、カラスマさん結構真に見えてるな、僕も正直。カラスマ真で見ちゃってるな。古川さんはまあちょっと疑いつつ行くか、一旦。いい返しだったけどね。いい返しだったなっていう感じではあるんだけど。正直怪しかったとかあんま分かんないな。ただ、司さんのカラスマ白心っぽいは、まあ分かるから、まあちょっとそこを評価してもいいのかなとかね。生存者番号順にビデオのオンをお願いします。本日死体となって発見された方、いらっしゃいませんでした。ミュートの解除、ミュートの解除をお願いいたします。本日2日目、議論時間8分、どうぞ。おはようございます。おはようございます。村田さん、人間です。あ、八重切さん、人狼結果です。柴犬さん、黒です。ほうほうほう。まあ、占い理由は、まあ、結構黒狙いではあったんですけど、村田さんの投票中の発言で、なんか、柴犬さんの霊媒の評価は審議さんあんまりついてないけど、柴犬さんから釣って柴犬さんの黒結果を見たいっていうのが、なんか村人の思考に見えなかったんで占いました。まあ人間です。僕も黒狙いで、なんか司さんとか、まあ、議員さんの言ってる沢井の偽要素は、まあ沢井視点から分かるっていうと変なんですけど、まあ客観的に理解できるなと思ったんですけど、矢切さんが言ってる沢井への偽要素がなんか無理やりこねたように僕は聞こえてしまって、まあ、矢切さん占いですね。黒結果です。一応実施点は占いが心境にしかほぼ見えてなくて、まあ、カラスマさん強靭だった場合は出方は全然偽もあると思っていて、沢井さんの矢切さん黒出しは結構評価できるから、まあ、結構矢切さん狼あるなって思ってます。柴犬、はい、さんどっちって言いましたっけ。人狼って言ってます。人狼結果出してますね、はい。まあ、もう村目線でケンケンさんを真に見るかどうかで結構話が変わってくると思ってて、柴犬さん黒の時僕って結構白一になれると思ってるんですけど、ケンケンさん視点どうですか。まあどっちもあるなって思って、うん、まああの痕跡もう黒っていうのが出る前提で、まあ、重ねてあれやってるから、まあ、どっちとも取れるなっていう感じですね。まあ、僕はあんまり釣りでいいんじゃない。ヤイギリさん釣りでいいかなと思っちゃったけど、ローラーしたいですね。ケンケンさん釣りたいです、僕は。マジっすか。あ、じゃあ僕の意見残し、進行の意見ですけど、そうですね、ケンケンさん処刑してる間に今日誰が護衛成功したかとか明日の神先で見えてくるかなっていう、うん、そういうラインで、はい、うん、それでいいです。あまり言いたくないですけど、はい、そういう意味です。ただなんか今のうちに宮さんのその矢入さん釣りたい理由を聞いて おきたいなと思ったけど、あ、一定数あのケンケンさんの芯を追ってる声が多かったと僕は思ってるんですよ。だから八重切さんの色見て、黒だった場合って、沢湯さんが真になるから、なんか今沢湯さんが偽に結構昨日も見られていたから、八重切さんの色って結構重要かなって。沢湯このままだと沢湯さんの偽のまま進んじゃいます。大丈夫なんですかね。皆さんって沢湯占いの内訳なんか考えてることあったりしますか。いや、わかんないですけど、ケンケンさんが真、俺は結構ケンケンさん真っぽいと思っているから、うんうん、柴犬さん黒の可能性もあるなと思ってるんですね。で、八重切さんの色次第で占いの真偽ってつくから、結構それで僕視点思考が進むかなと思って。まあ、でも宮さん、宮さん、はい、今日例えばケンケンさんつって、明日カラスマさん噛まれたら、あ、カラスマさんに連紙発生したんだなと思って、あ、じゃあ沢井さんにせだってなりません。ああ、そっかそっか。ああ、そういうことです。紙が占いのとは。いや、まあでも、強靭の場合だと別にまだカラスマさんが芯見られてるから噛まれてるってパターンもあるんじゃないですか。紙見ていいですよね。まあ、とりあえず今日ケンケンさんつって紙見ていいですよねって話は間違いないですよね。うん、それでいいと思います。あ、まあ、それでもいいと思いますけど、うん、
村田さん意見いいけど隠しろなんだよね、僕目線は。ごめんなさい、ごめんなさい。あ、いえいえ。ちょっと意見。なんか、八重切り、あ、ごめんなさい、ケンケさんの意見聞けばいい。グレーの話してる？どうしよう。じゃあ、何でもいいと思います。うん、ちょっと、僕、八重切りさんを人間っぽいなと思ったのが初日にあって、なんか辛辣な人間だ、わははみたいに僕言ったんだけど、あの意見の出し方人間と思っていた。で、明野さんの意見って、村田さんが言うのがみんなが結構思ってた論だと思って、それ以外の論を出すのってかなり奔放な論だなと思って、だから奔放、人狼だったら随分奔放だなとは思いましたね。ちょっとそこがどっちで取っていいか分かんなかったです。はい、発言いいでしょうか。明野さんに黒は僕ちょっとあんま追ってなくて、それは昨日の僕への、あの状況でのめちゃくちゃ雑な黒にも相まって、あと今日の発言ね。黒落ちしてるから、ただ明野さんは強人はめちゃくちゃあると思ってるんですよ。でその時にケンケンさんが占いに強人がいるっぽいっていう発言をまあしてるから、僕は結構明野さん強人に見てるから占いに強人がいなそうなのでケンケンさん偽かなって思っちゃった派です。まあケンケンさんが今これを見てどうなお進路も追ってるのかどうかとかも、まあ公表の後にケンケンさんが進路を追ってるかってことですよね、うん、今の話って。うん、ケンケンさん僕がですよ。なんか明野さん強人のパターンで今日八重切さん釣り押しだけはないと思うから、その意見には僕は反対ですよ、うん、いやどうせ通らない意見じゃない。ケンケンさんが偽の場合って白打った方が良くないですか。え、そんなことない。まあそれはあれだけど、プテアスさん指定で進路の明野さん強人を追ってるってこと、ね、あ、追ってますよ今のって追ってるから、なんかそう見えないかなケンケンさんっていうパス、あのっていう全然見えへんです。髪とかあの明野さんの動きとか見て全然見えへんです。ケンスケはずっと手挙げてる。あ、そう、なんか初日全く喋れなかったからちょっと意見だけ落としとこうかなって、明日から頑張るの微妙だなと思ったんだけど、そう今ちょっと藤宮君に関しては考え直してるんだけど、なんか初日の感覚引きずると唐沢さん新っぽくて今さ銀村と弾けるじゃんってなると、俺藤宮明野であと八重切君と古川さんとプテさんを結構人間っぽいって思っちゃったから、なんか司が消去法的に人狼っぽいなって今ちょっと個人的に思ってる部分があって、なんか司のグレー精査があったら教えてほしいなと思ってるんだけど、どう。まあ、今のところ意見合わないのはプテさんですね。で、明野さんのその八重切さん釣り押しが、なんか、まあ初日にそこまでケンケンさんの新要素を拾ってるんだったら、まあわかるけどって感じですね。僕は拾えなかったから。むしろ、確か八重切さんが提示してたんでしたっけ？ケンケンさんの最後30秒で、あの発言を落とすのは偽っぽいっていうのは、僕はなんかそうじゃないなと思った派だったから。なんかそもそもそこの内訳ってケンケンさん視点って沢優さん新っぽいし、沢優くんって昨日太鼓強人の例の進路を教えた人だから、もう今日の結果で相当つながってるから、そこをさらに追加で八木さん先に釣る必要はないかなと思っちゃってるから。なるほど、偽っぽいと思ってケンケンさん釣りたいんだのある、僕はだからこそ昨日の投票時に偽が全然あるから、投票がかなり固まってたのも含めてどんな結果が出たとしても2日目はケンケンさん釣りたいって言いました。なるほど、俺は一応新っぽいとは思ってるケンケンさんを、ただ投票はしようかなとは思ってるんだけどね、うん、銀さん。これなんかめっちゃ明野さんの意見は多分司さんとケイスケさんって分かるはずなんやと思っちゃうよね。だってそのこのままカラスマさんが出た理由って、このままやったら噛まれた時に情報何もないままでから負ける可能性高いやろ。で明野さんの中で多分俺も これって方法カラスマさん神やと俺は思ってるから、うん、このまま噛まれた時にどう精査するってなって、うんた時にまあ霊能の精査がついてないとそっち残した方が多分戦えそうかなって。そこまでじゃあそこまで言っちゃうならもうさ全部開示しないとダメじゃない、グッチョブ先も含めてこんだけ透けちゃうんだったらって思っちゃうけど、だって明日棋士が出ないことも含めての議論だったはずだからと思っちゃうけど、まあ別にそれやるやらないではなくて、多分皆さんの気持ちめっちゃわかるかなと思っちゃったよ、ね、一番ノーリスクなのはケンケンさんずりじゃないと思うから、うん、まあそうでは、いやそうです、グッチョブが起きてて、うん、まあでも正直、あの、銀ちゃんの言う通り、俺、明野さんの言ってることめっちゃわかるのよ。なんか、別に八重切さん初日人間っぽいなとは思ったんだけど、それは古川さんのとった逆論を、俺は感覚逆でしたって差し込んだところ、ちょっと人間っぽいなと思ったから。言うて、ほとんど明野さんの意見に怪しいって言ってる人は逆に少ないと思いますよ。少ない。だから明野さん、今日で人間っぽいなって思えた。人間っぽいと、なるな。なんでかね、進行論としては間違ってないと思うけどね。あのね、人狼っぽくないが正解な、まあ、それは、俺もそんな感じ。なんか人狼にした奔放っていうのはそういうこと、うん。議論時間終了、投票です。ケンケンさん。はい。一応、八重切さんには投票しつつ、まあ、進行的に自分が釣られることは全然致し方ないと思ってます。まあ、補足だけしておくと、
まあ、あの霊能って最初に基本投票するじゃないですか。だから最後の30秒の時間を食うんじゃなくて、まあ、自分の投票時間を使って考察を落とすのが、まあ、真としてあるべき姿じゃないですかねっていう話を一応しましたという補足と、まあ、明野さんがちょっと白っぽく見えて今日見えています。手橋さんがあまりにも色見えてない人かなってちょっと思ってる。人狼っぽくないなって思ってます。はい、続きは遺言で八重桐さん。投票はケンケンさんに入れます。僕は思ってるのは、初日誰も霊能残してみないとか言ってないから霊能進路のグレーに狂人ってなんかなさそうだなってぼんやり思ってて、まあ霊能心境で占い進路なんだろうなってところで、もともとケンケンさん偽で見てるのもあったし、霊結果黒が僕の霊媒打ち明け心境と合わないから、まあケンケンさん残すっていうのも乗れないかな。でもメイヤーさんがなんとなく白っぽいっていうのは分からなくもなくて、まあ、サベさんは狼かなと思ってます。プテハシさん。はい、結構なんか僕に反感をなんか買って殴られたなって印象あるけど、着地してるところみんな僕と一緒じゃない。メイヤーさんって狼なさそうだけど、僕は結構教授を見ました、メイヤーさんにね。で、初日にそもそも剣芝剣でめちゃくちゃ差がついてるんだったら確かに八重切り対は分かるが、今日 GJ が起きていて、なおかつ新っぽくない方がから出ている八重切り黒を釣りたくなるって変でしょっていう、一旦様子見ればよくないって思ったから、そこを主張したまでです。投票先は、あーごめんなさい、あーごめん、ケンケンさんに入れます。かしこまりました。司さん。投票ケンケンさんで、別に初日と占い の審議差なんて変わってないと思ってて、でその上で八切さんゼリーを反対するのは普通だし、で僕はまあ意見は違うとは言ったけど、メイヤさん だったりプテさんに対して白黒はつけてないですよ。だからそこに対して結構明確に対立軸描かれたなとは今思ってるから、どういう狙いなのかなって。八切さん本当に狼で、ケイスケメイヤ銀のところに相方がいて先に立ち位置作りに行ったのすらあると思ってる。今日の時点で村人として人間がその要はケンケンさんのシーンをめちゃくちゃ終えるってあんまちょっと不自然かなと思ったから。サバユーさん。はい、投票は八重切さんに入れます。なんかケンケンさんの釣りを遅らせるのって、ケンケンさんのシーンを追ってるわけではなくて、あのサバユーのシーンを、追いかける。サバユーがシーンで、カラスマさんがおそらく狂人でグッジョブが起きてるみたいなケースの時に、カラスマさん連紙からサワユーの、なんていうんだ、芯が追えなくなって八切さん釣らずに負けみたいなルートを潰すためだから、翌日にケンケンさんを釣るルートになるから、今日は八切さんから釣り処刑してほしいです。以上です。八切さん2票でお願いします。メイヤさんって手を上げ続けてましたかね。上げてます。はい、はい、ではメイヤさんお願いします。投票は、まあ、まあケンケンさんでじゃあ投票します。俺が言ってるのは、昨日あれだけ柴犬さんに投票が集まって、柴犬さん僕は結構偽っぽいって思っていたから、ケンケンさんが裏目線で結構新っぽいっていう意見が多いんだったら、八切さんを釣って八切さんの色を見たら、カラスマさんと沢優さんが新居だとして、もし噛まれたとしても、どっちが新かっていうのは分かるじゃないですか。もう今のってカラスマさんがもし今日噛まれたとしたら、カラスマさんの新をしか追わないような進行になってるわけなんですね。だからそれって大丈夫なのかっていう懸念もあって、俺は八重さん釣る進行もありじゃないかって提案をしたつもり。そんなに間違ってはないと思ってます。ケイスケさん。はい、パート1がな、うん、ぶっちゃけ昨日の投票クソ的なことだな。ケンケンさんは新っぽいなとは思ってるですよ。思ってるし、なんかメイヤさんの議論めちゃくちゃいいなと思うんだよな。それをなんか反対意見で拾うプテさんのことも人間っぽいと思ってて、僕はね。で藤宮くんの差し込みとかめっちゃ良くて、だから藤宮くんの位置を結構大事にしたいなと思ってるんですよ、僕は。だから今日僕が思ってる議論は、あの司にね焦点を当てたいなってところは開示して、司から帰ってくるものとかをいろいろ要素を伺っているような状態で、もう目屋さんに敬意を表して八重切さんに一旦入れとくんだけど、まあ、ケンケンさん釣りになりそうだなとは思いますね。藤宮さん。まあケンケンさんには投票します。僕はまあ霊媒に関してはどっちもどっちだったんで、で今日いいなと思ったのは古川さんとプテさん、まあ、古川さんは目屋さんに対するまあ悩み方、プテはまあ別に間違ったことは言ってないなとは思ったんで、まあ司さんは若干今日も気になっちゃったかな。銀さんってカラスマさんの白先だよね。うん、ただそうね、まあって感じでした。はい、ワンチャン八重切さんに投票しようかなって思っちゃってるから、なんかあれがいいじゃない、別に司さんと圭介さんの
考えやったら、みやさんって別にその論飲めるかどうかじゃなくて、白くはなるよねって言いたいのね。この論を飲めとかじゃなくて、なんか結構カラスマさんが出てきたなんて危機感があったからやん。で、その危機感を感じてたりだとか、これはちょっと、1日目、2日目は、多分のんびりした村やなっていうのがあったから。まあいいや、ケンケンさん入れます。村田さん。そうっすね。投票はケンケンさんに入れるんですけど、ちょっと、狼と交渉させてください。ヤイギさんをね、なんか始まったい気持ちはわかるんですよ。ただですね、いやもう決定票ですよ。カラスマさんを噛まないでくれませんか。カラスマさんを噛まないでいただければ、明日八重切さんを釣る約束をします。なので僕が明日言えばその論絶対通るんで、なので狼さん絶対カラスマさん噛まないという交渉に乗っていただきたい、お願いします。古川さん、これさ、何を言ってるんだこの人は。大事な30秒を。ちょっと待ってよ。最終票 50% 人外の可能性があるやつ持ってると、どうなってんだこの村は。ケンケンさんに投票するんですけども、メイヤさんが、ケンケンさんって初日から新っぽいって言われてたじゃないですかって言ってるけど、そんなことないと思ってて、どっちでもいいっつって柴犬に票集まってた印象があるから、そこから言い方が一個村と違うと、進行正しかったよねの話はわかるんだけど、そこからさらに推理がなんか進行にその突っかかってきたから人間とか人外とか伸びそうやなと思って、今一つ進まんかったなとは思いました。最終票、からすまさん。はい、ケンケンさんに投票します。まあそうですね、なんかメイヤさんが白で置かれてる論は、まあ、まあ、3割ぐらいは分かるんですけど、基本的に多分、まあ、グッジョブが出てる現状、まあ、メイヤさんがどこでグッジョブが出てると想定してる、まあ、村人と仮定します、一回村人だと思ってるのかっていうのがあって、基本的にカラスマグッジョブで、出てると思って、ケンケンさんが新っぽいんだったら、サワエさんの色を見るのが一番いいと思ってて、ヤギさんからすると下振れがどうしてもあるじゃないですか。だから、まあ、まあ、いや、以上です。本日処刑となるのは4番ケンケンさんです。遺言をお願いします。はい、まあ、カラスマさんが多分噛まれるのかなって思ってましたけど、ちょっとどうなるか分かんないなって思ってます。でカラスマさんが、まあ、死んだったら相当もう最後の遺言みたいな感じで何か落とそうとするんじゃないかなって思っちゃうんですけど、自分は、まあ、今の発言聞いてると、まあ、ちょっと狂人っぽいなって思ってしまってます。で沢井さんが死んだパターンにちょっと見えちゃう。八重切さんがなんかまあ、沢湯さん、狼、カラスマさん神に偏りすぎてるのもちょっと気になるからっていうところも含めて、まあ、八重切さんが狼、沢湯さん神の方がちょっと個人的に見えちゃっている感じではあります。まあ、紙とか見ながら考えてもらえればとは思ってます。であと司さんは、まあ、初日から沢湯さん二世を引っ張っているのがそのカラスマの出方だけなのかなって気がしてて、投票の時に言ってた沢湯さんの二世理由って霊能のことに言及してたみたいな話はカラスマさんには当てはまるから、多分出方のところでかなり偏ってんだろうなと思うんですけど、なん か過剰な気がしてるんで、塚さんは結構気にしている。キメヤさん、プテさんはそんなに狼っぽくないぐらいの、そんな感じです。はい、あとお願いします。ありがとうございました。ケンケンさんが処刑をされて夜がやってきます。ビデオの筆をお待ちください。どうなんすかね。まあ八重切苦労ないことはないかっていう、基本的にはちょっと司が白い、うん、でもカラスマこれ今日かまれあるなっていう、沢湯神カラスマ今日あるな、変な村なんかな、変な村で置くか一旦メイヤは。なんかスタート位置も違ったしな、議論の。生存者番号順にビデオのオンをお願いします。本日死体となって発見された方、11番カラスマミユキさんでした。まあそうだよね。ミュートの解除をお願いいたします。本日3日目議論時間7分です。どうぞ。はい、村田さん白結果です。おお、これで沢譲りで僕はいいと思ってるんですけど。同じく OK です。その上ちょっと時間があるなら話したい。藤宮さんにちょっとね、初日に関しては確かに、はい、柴犬に対してカラスマさんも精査入れてたよっていうのは多分事実なんだよね、うん、僕はちょっと捉えられてなかったけど、うん、だからそれはもうおっしゃる通りだと思うし、ただ僕は沢湯くんが対抗の出方から対抗強靭と置いた上で霊能進路だと仮定して審議差をつけて柴犬に投票してたから、
それが流れの中で占いの視点じゃないなと思っちゃった。うん、唐沢さんの出方も含めて。だからそこは弁明しておきたい。なるほど。はい。古川さんにちょっと話していいですか、お願いします。僕目線だと、銀さんはやっぱり僕のことを井の一番に僕の意見が分かるって言ってくれた人物なので、結構僕は印象がいいんですね。で、圭介さんと司さんも結構僕の話を分かるって乗ってくれた人物なんだけど、まあ、圭介さん、司さんを比較したときに、圭介さんの方が人狼探してる感じがあるから、圭介さん白っぽいなって思っていて、その場合、司さんが結構人狼一なのかなっていうところ。で、プテは結構僕に反、めちゃくちゃ言ってきてるんですけど、まあ、そこまで人狼っぽくないなと思っていて、藤宮プテ足で考えたときに僕は藤宮の方が、僕は結構理由話せる、長くなっちゃうから話さないんだけど、結構太な理由で藤宮から殴られてると思ってるから、藤宮は結構僕は怪しい位置になってます。で、古川さんは、警戒位置かなっていうぐらいの今考えだと思っておいてください。承知です。はい、一応喋っときたくて、まあ、昨日も言ったことの延長になっちゃうんだけど、うん、僕、藤宮、名や、プテハシ、古川に若干の白予想を拾ってるんですね。で、カラスマ真珠君だったとき、銀村田を弾いて、今日沢譲りでいいんですけど、このまま行くと、司八重切の2人に縄をかけちゃいそうっていう思考を開示した上で、考えを聞いたら変わるかもしれないから、司八重切さんの話をちゃんと聞いておきたいなと思います。うん、まず、明谷さんと意見は違ったけど、その最終的に八重切さんを昨日先ずりした意見は、うん、今日この展開が結構濃厚かなと僕は思ってたからこそ、うん、それを反対した。で、別に八重切さんは再精査できるわけだし、その間に。で、ただ明谷さんの昨日投票まで聞いて、ああ明谷さんって多分ケンケンさんだけを信じれてた人なのかなっていうのが、一貫してるなっていうのがすごく響いたから、明谷さんの意見には納得できた。うん、うん、で、それをまあ人間だと、そのケイスケの言ってることも納得はした。うん、でも、それで白くはならなくない。人間だったときは、人間だったときは一貫してる思考だっていう判断はできた。うん、だから、明確に怪しいとかにはなんなかったけど、っていう今、立場、うん、僕は。人狼っぽくないって言ったんだよ。いや、僕は、内訳は新郎新居でグレーに色だと思ってて、プテハシさん、古川さん、初日で何のやり取りか忘れたけど、切れてるなと思っていて、一郎で、これは思い出そうと思ってます。で、藤宮さん、司さん、圭介さんには一郎かなと思ってて、司さんに1個聞きたいのが、初日、烏丸さんが出たのは、なんか出たのはすごくいいって言って、で、初日、まあ、霊媒に対してしか話してないけど、話してる人の中に絶対なんかあるから、出ちゃっていいと思うっていうのが、よく分からなかったんですよね。うん、なんかその喋ってる中に占いがいると思ってるんだったら、烏丸さん伏せ続けることができるはずだから、なんかどういう理由で烏丸さん評価したのかっていうんだっけ。まあ、そもそもその霊軸で、まあ、これそ何 べき論になっちゃうけど、霊軸で矢切さんがそもそも最初に霊能に触れて、でケンケンさんがそれに対して結構リアクション取ってたじゃないですか。はい、まあ、その流れがあんまり僕は良くないなと思ってた上で、村田さんのその沢井君と村田さんのやり取りとかも聞いてて、これこの位置が全部スムラだったりしたらどうすんだろうっていうのは、ちょっと占い抜かれる懸念がどんどん広がっていった中での烏丸さんの位置から出てきたから、あれはだから新占いの視点としてはすごく納得できたけどね。僕が一応喋った理由は、銀さん藤宮さんが霊能に結構無理して喋ったな感があって、占いいるかもと思ったんで、まあ霊能に触れるぐらいだったら占い透けないかなと思っても、その話題で終わらせようかなぐらいで話してました。はい、発言したいです。明谷さんが昨日ケンケンさんを新市長してたけど、初日の投票は古川さんがおっしゃってた、もう弁明が全てだと思っていて、票が集まってたから柴犬さんに入れたまでなのよ。だからそこで真を思うんだったらっていうのが、もうスタート位置が違ったんだなと思って、明谷さんは強人で落ちたけど、一旦僕と初日意見が合わなかった村人と置きました。古川さんはそこの主張はめちゃくちゃ白いと思ったから、僕は古川さんに白いと思ってて、司さんも、うん、司さんも白いと思ってます。ちなみに、司さんはなんか、僕の思考と違う思考はあったけれども、取りたい行動は同じだったと思ってるから、僕は司さんに印象が良くて、八重切、藤宮、圭介、沢湯をつったら勝てるんじゃないかなと思ってます。順番はこれ、まあ、俺圭介さんよりは司さん派だけどな。プテーシチェンってさ、初日にさ、ごめんね、あ、初日にさ、古川さんをちょっと怪しんでたと思うんだけど、うん、それはそのさっきのあれで意見が変わったって感じ。変わった。あ、オッケーオッケー。藤宮ごめんね。僕って明谷さんを不当な殴り方はしてないと思って、不当な殴りを雑殴りがあったのと、明谷さん白くはないよねっていう司さんがさっき言ってた通りの論を言ったまでで、俺目線めっちゃ不当な殴り方をされていて、俺は村田さんと意見が一緒だったのね。だから俺が村田さんに突っ込まないのは当たり前のことで、藤宮はプテに突っ込むんだったら村田さんに突っ込まないのはおかしいっていう理由で俺を黒塗りしてきてるように俺は感じてる。そこで考えてるのか。
俺は村田さんと意見が一緒だから、うん、俺は B って聞こえてたからね、まあその話はいいんだけど、だから藤宮はその理由からずっと昨日も引き続き初日からずっとボレー目線は不当な殴り方で殴られてんのよ俺は、まあ、だからやっぱり俺の目線は藤宮は怪しくは見えるよ、うん、めいやさんさ、俺藤宮くんちょっと結構人間かなと思ってるんだけど、なんか微妙い、あそのいや藤宮くんって本気で迷惑を疑ってるわけじゃないかなと思うんだよな。いやでもかなり昨日僕の白い意見が出たけど怪しいという発言は一回も、うん、なんか俺も怪しいって言ってないなと思って、ケイスケと一生懸命喋りたい、はい、一生懸命ケイスケのスケールが、うん、多分司なんだよね、司八重切りを釣っちゃって考えそうだなと思って、ね、うん、まあ八重切り釣りは別に司視点はいいんだけど、沢優、うんうん、が強靭で誤爆も全然あるのであるねあるので、うんうん、でそこよりもまあシンプルに昨日、まあ、今日の夜がグッジョブチャンスが村に発生するっていうのはシンプルにプラスじゃないですか、うん、プラスだ、ね、だから昨日の議論をめちゃくちゃ止めたっていうのは村要請にとってほしいかな、八重切り釣りっていうのは俺、ね、その確率を減らす行為に他ならないから俺ね、思考の本線にやっぱあるのがケンケンシンっぽいなーがあるんだよね、はい、ってなった時に、うん、俺やっぱ八重切りさんの初日の評価を改めなきゃって思ったのが、八重切りくんってさ柴犬偽に傾いた議論を感覚が逆だって言ってケンケンさん釣りの方に誘導した意見の人だったから、ケンケン信じた時に八重切りさんの順応ってやっぱ追わなきゃなっていう軸も一応あって、はい、そうで司に関してはケンケン釣りを固定する議論だったじゃん、はい、だから八重切さん人狼を追った時もケンケン信を追った時も司の人狼はまだ追えるなって思っちゃってる、ね、まあ、多分出発点がそこは違うってことね、例の心理のね、そうだね、うん、また話そうね、議論時間終了、投票に入ります。ふてはさん、はい、沢優さんに入れます。結論としては僕もケンケンさんがまあ真だったんだろうなっていう結論です。で、沢優さんが強靭で烏丸さん真の時に八重切さんの誤爆は十分に終えると思ってる。なんでかっていうと僕白要素はないと思ってる八重切さんにね。で圭介さん正直白大きすぎて初日から受けててここ村だったらまあすごいなと思うけど全然色見えてる人もありえるから、で藤宮も白要素はないから八重切藤宮圭介の順かなっていう、僕は白要素を持ってないところからするならそんな感じです。八重切さん、投票沢優さんで、司さんを人間っぽいと思ってて、烏丸さんが死んで、僕はやっぱ沢優、ケンケンさん死んに見えてないっていうのが率直にあって、沢優さん狼前提の議論になるんだけど、沢優さんが狼でわざわざ死ん太鼓にかぶせたってことは、まあ、信用勝負でも、側上でもいけるように、まあ、どっちかしたいなって出てきたけど、司さんそこで信用大きく傾けて、護衛が烏丸さんにしか入らないようなこと言ってて、沢優さんが出た意図と噛み合わなさすぎるから、司さんだけは村人だと思ってます。沢優さん、はい、投票八重切さんにします。まあ村から客観視偽に見られるのはまあいいとして、まあ、僕の推理として、まあ、八重切さんを釣り縄に今日段階で明確に強く含めてる人が八重切さんの相方には明確に見えないです。八重切さんをかばう理由があるから、沢井狼だった時に黒出されたから八重切さん縄通そうよって言えるから、ふてはしさんは絶対に村人だと思ってるから、ふてさんに縄かけるのだけやめてほしいです。相方筆頭候補は難しいんだよな。とにかくプテさんだけは絶対に村人だと思ってます。以上です。メイヤさん、はい、投票は沢優さんにします。いやこれね、4縄でしょ、難しいんですよね僕目線だと、まあ、銀黒で負けかでしょ。僕は結構藤宮にやっぱり結構その黒プテに乗っかって黒要素を自分にぶつけられてるって思っちゃってるから、まあ、かやっぱ一定数ケイスケさんがそう言いつつも僕はやっぱり藤宮の疑いが晴れないかなとは思います。それ以上に白要素があるんだったらちょっと考えます。銀さん、はい、東京沢優さんによる、それは結構メイヤさんの白勝ってるから藤宮さんに不足で言ってるけど、別にメイヤさんは多分普通に殴られてると感じちゃう、どうしても。メイヤさんの中で B マイナス、アルファベットの B マイナスがプラスやと思ってる人で、プテさんも同じ考えしてるんやったら一転するよねって考えが。でもその考えが一転してないから、ちゃんと話聞かずに、うんうなずいてるだけの人かな、話聞いてないよね、怪しいよねっていう人。解釈一緒一緒じゃないとかじゃないから、なんかそこは結構メイヤさんが叩かれってのが多分不当に感じちゃうと。取ってないでしょ。ぐらいかな。じゃあ。ケイスケさん。うん、なるほどね。なんか俺もなんか藤宮くんに感じてる感覚はなんか単体ちょっと人間っぽいなぐらいなんだ、無責任なものだから、
まあ、それよか俺2日目に言ったけど、結構名屋さんの視点を大事にしたいなと思ってる部分があるから、例えば俺が今後ね、釣りをどう考えるかってなった時に、まだ司さんの城とか拾えてないから、八重切司プラス藤宮とかで考えようかなって今思ってるんですね。ただ村目線が別に俺の城とかも取れてないから、だからどう議論構築していけばいいかなっていうのはちょっと悩んでるかな。うん、難しいね。沢湯投票。藤宮さん。はい、沢湯さんに投票します。うん、まあまあまあ宮さん視点だったら分からなくもないけど、僕は殴ったことはまあないとやっぱ思うけど、その白くその八重切さん投票しようぜっていうのを、白くはないよねっていう意見をちょろっと流したのと、初日のプテが雑殴りだったよねっていうだけで、殴ったって言われたらまあそれこそってなっちゃうけどね。僕視点はそれこそ皆さん視点立ったらそうなるかもしれないけど、僕視点立ったらそれこそとは思ってほしい。それこそ、それこそめちゃ良いやん。そういう沢湯で、名屋さんはこんだけ言われてんだら、まあ人間なんだろうなと思う。で、て、圭介視点から名屋さんが人間に見えるのは分かるし、で、名屋さんの視点を大事にするんだったら、藤宮さんに言ってほしい、僕より。で、僕は一番最初に明確に沢湯が偽物だってはっきり言った自信がある。それでカラスマさんを神に、カラスマさんに護衛を寄せて神に行くっていうのは言って損してるし、沢湯が人狼の場合はそこで司さんに加点があると思う。沢湯が狂人のパターンを思うんだったら八重切りつってと思うから、そこで順番を一番人にあげないでほしい。圭介の正体は何だか分かんないけど。古川さん。沢湯君に投票します。今日の議論は全然口挟まず聞いてたんだけど、圭介の白要素をだいぶ拾ったなと思ってて、言うこともできる、必要であればみんなが疑ってる、プテさんがちょっと疑ってるのか、圭介をね、白要素あるなと思っている。明夜さんには昨日の投票時間中に質問したことが、まあ、疑問には残ってて、スケール述べてこれてたのはありがとうと思ってる。八重切くんの白要素を僕結構取っちゃってる派の人なので、プテさんが釣りたいところとはあんま合ってないな、プテさんを疑ってるという意味じゃなくて、釣りたいところに協力できなそうでなんか申し訳ないなって思っちゃってる。あ、そう。最終票村田さん。どこだ。はい、投票は沢湯さんなんですけど、まあ、一応ちょっと盤面的にこれだったら勝てそうかなっていう進行だけ伝えておくと、プテさんを白置きしてるわけではないんですけども、プテさん名屋さんの議論を軸に、に釣り使った後に最終日に司さん VS 圭介さんっていう最終日を残しておけば、盤面的に勝ち目指せるかな と、各白視点俯瞰して見てたところです。まあ、またまだ明日生きていくかな。それでは本日処刑となるのは2番沢湯さんです。遺言をお願いします。はい、 いやまあ村の議論が優秀すぎて、マジで銀さん狼の裏目以外は別に何でもいいかなっていう感じです ね。村田さんも圭介さんも疑ってる人がいない状況で、そうですね、まあ投票聞いた感じ、まあ八重切さんの狼相方あるのは古川さんかなっていうような印象は受けましたけど、別にそんなに自信はないので、うん、村の議論でお願いします。はい、銀さん狼だったらごめんなさいって感じですね。僕が偽物になったのが。以上です。ありがとうございました。沢湯さんが処刑をされて夜がやってきます。ビデオのオフでお待ちください。まあその通り言った感じだな。今のも変わらずな。か、まあ古川さんがどうかなってぐらいか。確かに。じゃあ古川さんの名屋さん初日の僕への古川疑いからの切り返しプラス名屋への議論の訂正は、あ、そういうことなんですよ、まさにそうなんですって思ったけど、じゃあ古川さんって誰疑ってんだろうっていう話だからな。八重切り白っぽいで、圭介白っぽい要素を拾っている、で名屋疑ってなくて藤宮司とかかな。司白いと思っちゃうけどね。沢湯偽ならなおのことっていう感じなんだよな。別に紙見て占いの真偽つければええやん。もうは その通りだし。全部その通りだよっていう。うん。村田さんの提案もなかなかいいかもしれないと思っちゃうな。てかまあ、藤宮釣りでもいいな。そんなに議論が滞るなら。藤宮はそんな殴ってなくねって言ってた人だから
別に白要素はない。ぶっちゃけね。殴られたところにひたすら、メイヤーさん的にはもう、生存者番号順にビデオの音をお願いします。藤宮を釣りたくてしょうがないみたいになってるから。本日死体となって発見された方、13番村田さんでした。落ちたかな。ミュートの解除、ミュートの解除をお願いいたします。本日は4日目、議論時間6分です。どうぞ。ございます。ございます。ございます。まーす。メイヤーさんを疑ってる人、これ誰もいないっていう認識ですか？あ、僕はちょっと分かんないってくらい素人だとはなってない。分かんないっていう感覚が僕は一番正しい村人の感覚かなって思ってたから、共感値で古川さん一番いいなと思ってたので、これ古川さん、あ、ごめんね、古川さん昨日八重木村要素を持ってるって言ってたから、それをちょっと教えてもらいつつ、結論どこなのかを聞きたいわ。まあ、で結論出てないっていうのはまず先に、まあまあ OK です。矢切人間要素に関しては初日のその辛辣な意見をケンケンに投げていたっていうのがあって、そこから印象がよく、昨日のそのプテフルカーの要素を初日のやつ思い出したいって言ったやつと、その次に言った論までね、めちゃくちゃなんかいいこと言ってたんだよっていうのを聞いててって感じです。あの、この言葉がクリティカルでじゃなくて推理者に見えている。ケイスケの人間要素もついでに言っちゃうと、3日目からが本番だねって発言から、司君に視点を向ける正義感、司君から質問された時のケンケンが新っぽいっていうのがどっかにあったんだよねっていうの、あとメイヤーさんとのやり取りの話を聞かれた時に、だからあの人狼じゃないっていう言い方したんだよねって言ってることを、ケースケで透けて噛まれたんじゃないのか、カラスマはっていう論議が誰も出してなくて、自分自身もそれを言われる懸念がないことから誰も追ってないし、自分も言わないから、もうそのラインは捨てて人間でいいのかなって思ったってところですね。気持ちいい。うん、今気持ちいいわ。銀ケイスケのローローだけはシステム上ないじゃないですか、まず、うん、でこの2人をまず残す進行になるはずで、で、うん、なおかつケイスケさんしても銀さんしても明夜さんが白いんですよね。もう白沖ぐらいに今白いと思うんですよ。だこの3人残すじゃないですか、うん、でなおで昨日あの沢湯くんが銀さんの狼はもうお手上げっていうことだったので、もう銀さんも白でいいのかなと、沢湯してもってなると、うん、僕、八重切古川の老老があんまり終えてなくて、っていうのは、昨日古川さんって八重切さんを人間っぽいとは言ったものの、八重切さんって司を白沖のスケール出したんですよ、一回。で、全く連動してないと思ってて、古川、八重切、老老だったパターンって、司絶対1名はカウント入ってるはずなんで、で、なると僕、今日藤宮さんでいいかなと思っちゃってるんですけど。うん、僕は結論だけと藤宮さん釣り、僕は選べる立場なら藤宮さん釣りたくて、プテハシさん、古川さんで一郎来たけど、古川さんが僕守り全くないから、僕目さんとても村人に見える、まあ、プテハシさん狼の可能性はあり、で、メイヤさんも置いとくかなと思ってて、まあ、銀さん弾いて。いや、多分僕が釣られたら絶対メイヤさん新進行というか、白進行だと思ってて、メイヤさん疑うのが俺ぐらいしか今現状いないからね。うんうんうん、釣るっていうならメイヤさんはもう白進行だと思いますよ。まあ、メイヤさん白沖で噛まれ先でいいんじゃないかなって思ってるのは率直なところで、ケイスケさんの司さんは初日の、うん、ケイスケさんについてはもう2日目からだよねっていう感じと、司さんの初日あんま狼喋りすぎてて、なんか場面傾いてるの嫌だなっていう感情が村っぽいと思ってる。まあ、で、消極的に皆さんなってる。八重切さ、ね、でも、あの、二郎を探さなきゃいけないじゃん、多分、危機感的には。そう、ね、はい、そう、だから、司も人間っぽい、ケイスケも弾く、メイヤさん、プテさん売ってない、古川さんの印象っていいんだっけ？あ、まあ、プテハさんになりますね。藤宮さん時点プテハさん。ああ、そうか、そうか、そうか、それを言ってなかったのか、うん、ごめんね。あ、一応俺、銀さんだけはマジで知るだと思ってるってことだけ残しておきます。俺もそう思う。古川さんって、古川さんってごめんなさい、今、スケール的には、八重切さんは知るじゃないですか。多分僕が今日釣られる日だと思うんで、僕、喋っていいですか？いいよ。プテはなんでメイヤさんを感覚が違う村人でおきゃ感覚が違う。僕初日なんだよね。初日の、まあ、軽さとかを取ってるから、初日の B マイナー B の下りで、うん、投票時に僕に、うん、あの議論をこう寄せてこないと思う。メイヤさんが狼の時にあの雑すぎる要素が狼でやってないっていう。っぽくないという。そう、ぽくないで。結構ね、ぽくないの人で多いと思うよ。メイヤさん、狼っぽくないのね。まあ、俺の中では雑だね、まあまあ、銀さんが説明してくれたけど、まあまあ、俺の中では違和感があったから言ったんだけど、まあまあ、雑草を生まれたのは仕方ない、まあ、それはまあ置いといてほしい。ごめんけど、あの、今日ってさ、別に藤宮さんに固まったわけじゃない、ね、多分司八重切から向けられて、多分僕以外に入んないと思うけど、ね、うん、藤宮君はどういう人狼構成を、まあ、古川さんはまあ共感値は一番高い、うん、で、圭介様を神でかばう必要がないって考えたら、まあ、消去法でまあやっぱ司さんか八重切さんってなるかな、うん、議論の末にね、うん、議論の末に釣られるならあれだから、古川さん一個は聞きたくて、多分司さん筆頭じゃないですか、うん、多分古川さん視点って。いや、そうでもなくて、俺、プテさん
ちもあり得るし、明野さんもあり得る人間なのよ。で、明野藤宮の両郎ってない構成じゃない、うんうん、議論上から。はい、だからここにて一郎だと思ってて、例えば、その明野藤宮の中に一郎来てだったとか、俺が間違ってて八重切りだったとかは全然あって、はい、司は何か怪しいことを言ったかやったかっていうと、別にないのよ。まあ、明野八重切りも明野藤宮もないんですよ。でなおかつ今日明野さんする議論じゃないからこそっていう感じですかね。食べていいですか？皆さん、のシーン、そう。あ、いい？同じ意見だよ、基本的には。僕は司さんめちゃくちゃ白いと思っていて、昨日から言ってるけれども、昨日 の, さあの発言で、なんだっけ、護衛がワン部長ももう一枚増えるかもしれないからのあの下りも、もうむちゃくちゃその通りだと思ったし、沢井さんが 人狼で置く場合は、司さんをほぼほぼないと思ってる。で、沢井さん、ただ僕は強人かなと思ってるのね。その場合に八重切さんって結局黒誤爆があるし、八重切さんに白要素がないから、藤宮から釣りでもいいんだけど、まあ翌日は八重切さんかなっていう。僕は割と他の人に白要素を持ってるから。てか、俺はその論にかなり賛同したくて、うん、プテさんをすごく人間だと思った上で、なんか八重切さんから釣りでもいいかなと思ってるんだけど。もう一個言うと、明野さんが結構藤宮に固執してて、かつ僕は明野さんは白だと思ってるから、明野さんのために藤宮を釣ってあげてもいいかなっていう気持ち。まあ、でも八重切さん釣りは、僕は、うん、なんだろう、八重切さんを釣りたくないっていうのは飲めない。なんだかというと、はい、司圭介古川にそれぞれ素人を持ってるから、うん、なんか八重切さんがなんか二郎を探してる風にはあんま見えないんだよな。まあわかる。議論時間終了、投票に入ります。八重切さん、うん、二郎を探してるように見えないのはその通りはしょうがない。余裕が1あるから、でまあ、僕釣りは最悪飲めるし、飲んだ時の票の動きで、まあ、2郎上げて終わろうかなぐらいに思ってて、だから太鼓上げれるなら藤宮さんって話をしてて、まあ、消去的に今考えてるには藤宮さん、プテハシさんで、これは率直な疑問で教えてほしいんですけど、霊能に狼が出ますっていう、おそらく作戦会議で決まってました、出ます、占いに狼が出ないっていう選択肢が僕はよく分かんなくて、狂人が出たから伏せよって考え、なんかやるなら新郎新郎かなと思って、それがよく分かんないというのがプテハシさんに対する疑問です。投票先は藤宮さんに1票入れます。ありがとうございます。明野さん、はい、投票藤宮に入れて、俺ねちょっとめちゃくちゃこれもあのプテから狂人ってつつかれるかもしれないですけど、俺ね狂人が沢優さんは俺人狼な気がしてきました。狂人で八重切さんって別に白要素もそんなにないところに黒打てないと思ってきちゃって、ワンチャン沢優さん人狼あるんじゃないかなって僕は思い始めてきて、で司藤宮って僕二郎結構見てたんですけど、今日司さんが藤宮を対抗に挙げたことがなんかそこが見れなくなったなっていうので、ちょっといろいろと考え直してます。はい、プテハシさん、はい、八重切さんに1票入れます。まあね、その場合って霊能新居だと思うんだけど、その場合でもカラスマ神してカラスマ GG 出た時に沢湯さん人狼の時も八重切さん黒くちゃあると思いますよ僕。かつ八重切さんが今新郎新郎があるんじゃないかっていう提示をした場合って、僕めちゃくちゃ新郎新郎あの2日目追ってるからね。だから八重切さん視点って僕ないんじゃないと思うけど、だって僕明野さん狂人って言って、ケンケンさんが占いに新郷占いを新郷で見るっていう視点が明野さん狂人だと合わないから、新郎新郎持ってますっていう発言をしてますよ。八重切さん1票。銀さん、投票は八重切さんに入れるんですけど、なんかお互いが勘違いしてると思う。八重切さんとプテさんはプテさんに言うと、ヤギリさんは新郎新郎追えないから、占いに狂人が出てる、狼が出てない、霊能に狼が出ますって言って、占いが狼出ないっていうのが考えにくいから、プテさんにおかしいって言ってて、でもプテさんの中で言うと、別に明野さんが狂人に見えるから新郎新郎あるよねって話だから、なんか結果論そうな見えてもおかしくないから、お互いがお互いが微妙な感じ。で、明野さんに関しても、藤宮さんは多分もう、叩いた叩いた認識やから、もう一回話した方がいいかなと思っちゃう。藤宮さん。はい、ヤギリさんに投票します。まあ、結論も、まあ、明野さん追わなくていいかなという結論には至りました。みんな追ってる人がいないからね。もう追わなくてええかと。まあ、ただ、まあ、明野さんの視点を晴らすために釣られるっていうのは、まあ、ありかなと思ってますが、まあ、司さんは、原妻さんのシーンが初日からまあ強すぎたかなっていうぐらいで、っていうので、まあ、昨日とかちょこっと続いてたんで、藤宮司さんあんまり追わないでほしいなとは思ったぐらい。古川さん。明野さんに投票します。追うっていうことで、この後3票入るかもしれないですけど、僕は人間要素はやっぱり明野さんの議論から取れていないので、まあ、ラスールの可能性もあるんですよね、全然ね。別に変なことじゃないよね。だから、まあ、二郎構成ないっていうのは分かります。で、今日二郎って投票したいのも分かるんですけど、まあ、余裕もあって、
どうだろうな、これ。僕は藤宮八重切に人間の要素を感じてしまってる側の人間なので、この投票にします。ケイスケさん。あれ決めれちゃうな、これどうしよう。決めれちゃうな。いや、そう、プテさんめっちゃ人間に見えるし、古川さんが今日言った俺の白要素、白要素ってそんなにたまるもんなのって思って、ちょっと感動してしまって、古川さんじゃなかったらやばいなってちょっと思ったんだけど、あとね、困ったことに、消去法で司に疑いを向けてみたんですよ、司の反応を伺うために。ところが、この2日間、司から返ってくる言葉に、変だなと思うところ、1個もなくてですね。ああ、なんか他を追う余裕もできたなと思って、僕ちょっとごめんなさい、自分の視点で八重切君に決めちゃおうかなって思いました。最終票、司さん。投票八重切さんで、僕も八重切さんに入れようと思ってました。っていうのは、盤面詰めるんだったら藤宮さんでいいかなと、まあ、明弥さんの視点が詰まったほうが明弥さんが狼だった場合のケアもできるっていう僕は思考があったので、思ってはいたけれども、単体で藤宮さんと八木さん見たときに八木さんの方が黒いと思ってしまった。八木さんの視点って多分圭介と一緒だったはずだから、明弥さんの白だったりとかその思考ってもっと早く出たと僕は思えたから、ケンケンさんを信じた人としてね。あと明弥さんに言っとくと、新郎新郎の時の司の狼はないと思ってほしい、さすがに。本日処刑となるのは10番八重切さんです。遺言をお願いします。ミュート解除してください。まあ、今のところ明弥さんはね、白くは見えないよね。僕目線あって2日目八重切釣りでよくねって、占い平和どっちかで起きてそうな濃厚で、占い内訳進路もありえてる状態で言ってくる位置はおかしいし、二橋さんがね、進路進路追ってるのは分かってるんですけど、それは進路進路追ったから白くなるとかではなくて、なんかうん、まあだから強靭だから誤爆、まあごめんなさい、北谷さんが消去法で怪しくなっちゃっただけ、まあそうだよね、で、そうか、柴犬さんとケンケンさんでそんな信用傾くのが僕は正直よく分かってなくて、ケンケンさんって釣られる日の遺言で、なんか八重切さん目線、沢優さん偽で、烏丸さん真に、そんなに傾く意味がよく分からないって言ってたのを誰かに聞いててほしかったんですけど、言ってないかな、もしかして。僕は言ったと思ってて、僕は沢優さんに黒打たれてるからそんなありえないから、で、ケンケンさん偽固定で、霊能心境で、進むんかなと思ったら違ってたから、ちょっと議論噛み合わないし、二郎もうまく出せないっていう感じになってました。以上です。ありがとうございました。八重切さんが処刑されて夜やってきません。お、人狼がすべていなくなり、村人陣営の勝利です。すごい。ナイスナイス。そうなんだ。いや、おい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 、わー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 、つよちゃんじゃない、つよちゃん、お疲れ様です。さあ早速なんですが、正体を発表させていただきたいなと思います。人狼が沢優さん、柴犬さん、八重切さんのお三方です。ん、はい、そして巨人が明弥さんです。うわいや、そう、そうだね。明弥さんか。はいはいはい。明弥さんでした。藤宮だけは絶対知らないです。なるほどね。ということで、本物の占い師が烏丸美雪さん、霊媒師がケンケンさん、そして騎士がケイスケさんでございました。ということで、今から MVP 投票を皆さんに行っていただきたいなと思います。ミュートとビデオのオフの状態で投票をお願いいたします。だとしたら、どちらにせよこれ八重切白だったとしても、ケイスケ騎士ならまあどちらにせよ勝ちだったんじゃないか。これはその場合ってでも古川司、いや圭介騎士、なかなかですよ。いやこれ結構活躍できたよ僕。まあ藤宮釣り、八重切釣り、まあ結構村人みんな白かったんだよな。これむずいな。司、古川、司、古川、まあ圭介か、司、古川、圭介に1票ずつあげましょうか。いやこれワンチャン票もらえるで。結構良かったよ。2日目八重切釣り行ってたらより良かったか。2日目八重切釣りは無理よ。でもいやそうよね。でもまあ結果論、明弥さんの動きがたまたま強靭だっただけで、村人でもやるのかな。でもだって八重切釣り、沢友人が八重切村の時の八重切釣りって
占いに紙が入った時にコスパ悪いからね、まあ結果的に釣ってるけれどもね、それはグレーがその2日間の議論で白くなったから釣ってるわけで。ただ今回の MVP を発表させていただきます。まず第1位12票獲得、プテラ高橋さん、おめでとうございます。ありがとうございます。めっちゃ良かった。ありがとうございます。続いて第2位の方、8票獲得、ケイスケさん、おめでとうございます。ナイス、ありがとうございます。さあそれ以外の方も紹介させていただきます。第3位の方、6票獲得、司さん、おめでとうございます。最高だったさあ続いて4位の方がですね、お二人いらっしゃいました。2票獲得、古川さんと村田さん、おめでとうございます。ありがとうございます。さあ最後に第6位の方、1票ずつの獲得です。藤宮さん、明谷さん、烏丸美幸さん、おめでとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ということでプテハシさんが20ポイント、ケイスキさん10ポイント、そして教授の明谷さんに1ポイント入ります。ああ1ポイント、はい、ということで以上2戦目お疲れ様でした。あ、村田さん騎士だと思ったわ。あ、本当ですか。マジでね。思いました。まあぽかった。ね。ぽかったっすか。うん、ちょっとね。いや、江切さん絶対白だと思ってめちゃくちゃ釣りをしちゃった。もうでも教授視点はそう見えるよねって話をもともとしてたんで。無理だ。教授視点には優しくないって言ったのに、なんか村がもう全員強すぎたんで。強すぎたな、村は。計算外すぎたな。多分、明谷さんはやれるベストを尽くした気がします。そうよな。藤宮つかさは白だと思ってたんで、そこの2人を釣りに行けたらいいなと思って、圭介、古川で、八重切さんにワンチャンご主人がいるのかなって後半思ってたぐらいでした、ね。じゃあ、あの日、藤宮釣り結構あったからね。八重切さん釣り。感覚は。られんな、藤宮釣りかなりあった、僕もありだったからな、もう宮さん村で降りた場合は、うん、藤宮釣りを止めるための騎士 CEO を考えてやっとめちゃめちゃ高かった強すぎたな。土日に賞を当ててたとこ全部白でしたね。圭介さん、なんか圭介さん村の時に村見えすぎてて、まあ最後にここね釣ろうかな、まあ確かに。そうね、結果八重切司に行き着いたんだけど、司がさ全部打ち返してきてめっちゃ白くて、今いないんだけどさ今いないんだけどさ、めちゃくちゃ心地よかったんだよな。あそこ良かったよね、すごい、ね、うん、いやだから司との対話が全てだったな。確かに、まあ、実際見ててこれ司さんと圭介さんを最終日にバトらせる進行を取ればどっちも村で勝ちだなって思うぐらいの感じでありました。うん、なんかグレーに人外が少ないと、うちの視点のコメントにあったんだけど、グレーにこの人外が少ないと議論ごちゃらないんだなみたいなことになってて、ただ対話されて、確かに、まあな、お前もそうか、じゃあちょっと分かるわみたいなのをただ繰り返した時間だったじゃん、なんか話で、なんか狂人を疑うか人狼かみたいなか、人外が投げてる先かくらいになってたから、もうやっぱ人外って毎回ちゃんと変なこと言ってんだなと思ったね、改めてね。うん、人間だけが話し合うとああなっちゃうな、まとまっちゃった。でも初日ちょっとやっちゃったかなと思ったのが、古川さんに僕がちょっと近かった時に、古川さんの返しが白すぎて、でもここで僕引き下がったらなんか嫌だなと思って、白いと思ったけど怪しんでますよとかって言っちゃったんだけど、夜時間に気にちょっと変わりましたね。あれなんかあれ陣外が引き下がれなくなっちゃったと思ってたんですよ。そう、それを、うん、それだ、その感じ出ちゃったかな村人でと思ってでも次の日変わったんで、あ違うかなって。そう、本当はそう思った。うん、